ファイナルステージの第2戦です。先発和田、その立ち上がりワンアウトを取った後2番の清田チェンジアップ、まあ、会心の打球というこの当たりが左中間スタンドに吸い込まれていきました。清田のシリーズ第1号のホームランでマリーンズが先制します。まあ、少しこの立ち上がり不安な部分もあったんですが、和田今度はペンの立ち上がり、ワンアウトでランナー出て本田初球に盗塁を決めるという、これでワンアウト二塁、揺さぶってきますホークス。3番の松中の打球はショートへのゴロ、この間にランナーは三塁に進みます。ツーアウトランナー三塁、同点のランナー三塁で4番の国母うまく打ったんですが大松の守備範囲でした。ランナー出したんですがペンが0点に抑えます。さあ2回のこれはホークス、ランナー二塁一塁で今日スタメンの江川、ペンがフォアボールを与えます。これで満塁、まあ、その前にこの今井のエラーがあったんですよ ね、 そうですね、はい、やはりエラー四球で止めたランナー、これが点に振り付いてしまいました。ね、山崎のライト前ヒット、ランナー2人が帰って逆転に成功2対1。そしてここはランナーの江川が挟まれてアウト、山崎のタイムリーヒットでゲームをひっくり返しましたホークス。さあこれ3回なんですが、エラーで出た本田が盗塁、キャッチャー的場の悪送球、ランナー3塁に進みます。これでワンアウトランナー3塁、4番の国語の打球きっちりとセンター後方へ打ち返します。距離は十分でした。ゆっくりとスタートを切った本田ホームイン、これで3点目、国語の犠牲フライで追加点をマークしましたホークス。さあ立ち直った和田のピッチング、これ4回なんですが、サブローを見逃しの三振、今井をセンターフライに打ち取った後今岡も三振と三者凡退に切って取ります。さあ8回です。先頭のキムテギュン、これ高めのまっすぐ詰まってるんですよね。あの終盤迎えでもね、球のキレ、勢いというのがありました。そうですね、やっぱり気持ち自体が乗ってますね。代打青野が倒れた後、里崎もここは見逃しと三振と、3回以降パーフェクトピッチング。8回までは毎回奪三振だった和田、そして9回ツーアウトランナーなし、気合が入るホークス9、バッターは3番の井口を迎える。その場面で井口はライトフライ、結局134球2安打13奪三振の和田完投勝利、これで2勝1敗と1つ勝ち星を先行させましたホークスということになりました。